日清食品鶏つくねそば、揚げ麺で粉末スープとかゆくは最初から入っています。麺は細めで柔らかく、気泡感があり軽い食感です。生麺に近づこうとする意思は全くないようで、割り切りがかえって好印象です。スープは濁り感があり、鶏の出汁がうまく出ています。鶏のつくねは食感が粉っぽいですが、20個ぐらいも入っていて驚きました。外観は地味だし高級感は全くないですが、食べてて楽しくなる製品です。